上隅には前田家の風来坊が身を寄せているらしい。豪気な男と聞くが楽しみだな。無敵の俺がいる限り川中島は絶対無敵。軍心は不在、いるのは無敵ばかり。無敵はともかく前田は危険、迂回路はないのか。雪景色は多かれど雪をも溶かす恋の花、冬を乗り越えその時を待つ。さあ鮮やかな恋を、この前田慶次という木にウグイスを呼べ。名前を教えてくれないかな。惚れたやつを生きて守る、俺にできるかな。なんだかね、蚊帳の外には飽きたんだ。あんた今まっすぐ歩けてくない？何にも恥じぬ生き様を。上杉軍に身を置こうとも俺は何も変わらない。節がなく満開だけど人の心はどうだろう。枯れ木でもいいさ。それでも人は絶えないよ。いつでも幸福は受け入れる、命を捨てるな。無敵は敵、ここは一時撤退としますか。かすり傷の一つも負わせてみせようぞ。敵の要が見えた、一気に埋め尽くすぞ。さあ秒読みに入るぞ。俺は無敵の主人公。1年かけて名を上げた。見たか知ったか、俺は無敵。主人公なのにやられた。この東堂は私の心、かたくなに人を拒む。さあお前も帰りなさい。参りましょう。芸者さん、演じるお姿に花が咲く。カズカちゃん、どこ行くの？決まっている、出撃の命だ。来ましたね、虎の魂を継ぐ男。武神殿、お相手をお願いいたす。みんな、土俵割っても恥じゃねえからな。なんだ、よっぽどひれみな好みなんだな。こんな私が全て取り返す。やめろか。最下の武具は戦を買う、実感したか。戻れ、剣心様はお前の死を望まれていない。面目なし。虎が倒れて一難去る。そしてまたあのお方の日々を乱す者め。出ていけ。謙信様の愛する雪景色にこれ以上踏み入るな。剣心様、春日の働きを。剣、雪の中咲き誇りなさい。おお、雪をも溶かすその心か。盲目的だね、我らはそれを認めない。神の意義に逆らえると思ったのが間違いだ。あの方にお目通りを願うなと不届きだ。蜂のように猫のように、うんうん、飲まれ溺れろ、私は夜。剣、迷い曇りは身を滅ぼします。はい、帰ろう。昼間忍びとしての私もまた鈍ってしまったのか。それでいいんだよ、戦いなんて虚しいだけさ。引いてやることを感謝するんだな。それでいい、無茶すんだ。愚かな、貴殿は禁足地に踏み入ったね。火薬、その申し子か。よいしょ。舞うように我らの玉も宙を舞う。待ち遠しの晴れ舞台、存分に舞え！なんでこんな奴らが傭兵やってんだよ！あんた、名前は？名前？なぜそんなものを聞きたがる？俺は前田慶次、前だけど、いや現在は上杉の風来坊だ。お前ね、そんなはずはない。豪気な男と聞いていた。好みの男を教えてくれないかな。もうこの世にいない男だ。それはどうした？生まれた日を教えてくれないかな。そんなものはない。知ってどうする？何にも恥じぬ生き様を。いやー、今日は景気のいい日だな。懐かしき日々も今は昔。私の時は。いまだ凍りついたまま。おいでなさい。凍てついた私の剣、そなたに焦がすことができるならば。東土に春を呼ばん。戦だからと取り抜く輩たち、それはひとときの名誉だ。虎の後継者を名乗るのであれば、かけなさい、この戦いに全てを。あなたは憧れだった。いつだって雲になれる。あんた、軍心を起こしちまったんだぞ。軍心からの覚えもあるとは。徳川、お前も大した男だな。なんか言ったか。私も試される時が来ました。月も行くさに傾く時ぞ美しき。やたに羽ばたけ、雑賀国長。私にあるその思いが偽りなし。これでいい。先は一人のつわものとして。おお、見えっこ。俺だ。あんたに惚れちまったよ。決めた。あんたについていくよ。どこまでもどこまでもあんたを守る。よろしくな。